ゲームで到達したエリアは、一般の人がアクセスすることは想定されていませんでした。ゲームシステムをオフにして、確認のために、ゲームのコピーを送ってください。他には何も尋ねないでください。ルイージはこのゲームの一部ではありません。彼はこのタイトルには存在しません。知っている人にこの出来事を話せば、法的影響が発生する可能性があります。理解していただきありがとうございます。